動画再び開始。なぜか位置が変わってますが、難しいことはなし。ちょっとへっぴり腰ですけど、あ、俺行ったですか？俺行ったか一回。いや形は違うけど、まあ全然違うですよ。転送しすぎ。刺さりようか柔らかいのか。オッケーオッケーオッケー。ちょっと上げすぎやな。あんまり足を上げすぎ。もうちょっと下でぶつけな。うん、上げる。もうそこで入れたらもう登ったもん。うん、素晴らしい。さすがタコさん。ちょっと休憩。